今日はね、うちの子連れてね、あの主治医になってもらう先生のところにね、行ってきたんですけど、今日うちの子デイサービス休みでやるのに、雨、もう雨の中、レインコート、まだ車用のレインコート届いてないんですよね。あの自転車用のポンチョね、あったからちょっと短いのをね、かぶって行ったんですけど、それは大変でした。で、バッテリーにはね、ゴミ袋をね、かぶせてね。まあ、帰ってきた春人から、熱持つからね。こういうふうにゴミ袋をね、バッテリーにかぶせて、で、こっち側のスマホにはね、透明のビニール袋をかぶせて、で、ステッキのね、こう、コントローラーにもね、あの透明のビニール袋を別にかぶせてね、ほんで傘さしていきました。マジでやからね、傘さすのが大変。ほんでね、あのウエストポーチをねしてて、その中にあの傘の柄を差し込んで引っ掛けて、ほんで、まあ、左手添えるだけでね刺してたんです。それであとは頭で支えてね。でレインコートはもう日差しがついてるので濡れるし、ほんで寒いしね、で雨結構濡れるしね、もうびちゃびちゃになって病院に着いたい。それも今日ね、なんと往復2回行ってるんですよ。朝のね8時20分に着いちゃってね、あ9時からやったり、そのちょっと病院と間違えてね、8時半からあの受付するところと間違えてね、あまだ早いから、それでもう一回家帰ってね、家帰ってもすぐ出てくるわけですけどね、ちょっと寒いからこう上着着込んでね、ほんでうちの子とテクテクと雨の中行って、並んだらもう5人ぐらいね増えてました。ほんで入るんやけどね、その他にもずらずらっと来るんですよ、後ろからね。ほんでまああの看護師さんがね出てきてくれはって、ちょっと拭きましょうことで、まあ、レインコート脱がせもで、これ脱ぐのが大変でね、今あっち側にね